皆様ビエーヴヌようこそいらっしゃいました。はあ、素敵なロケーション。さあ、ここが出張レストランビストロラタトゥーユの会場だ。まもなくシェフが到着される。しっかり準備をしてくれよ、見習い君たち。はい。皆様、ビストロラタトゥーユへようこそいらっしゃいました。これより皆様を味覚のフランス旅行へと誘います。え、どこへですかって。はい、世界一美味しいのはフランス料理です。そしてフランス一美味しい料理を味わえるのはパリ。パリで一番美味しいと言われているのが我らがシェフレミーの料理です。本日は伝統的なフランス料理のメニューで皆様をおもてなしいたします。シェフレミーがはるばるフランスから持ってきた秘伝のレシピはきっとご満足いただけるはずです。それ少々お待ちください。おい、シェフの到着はまだか。どうもすみません。まだみたいです。すでにお客様が大勢お集まりだ。とりあえずお客様からご注文をお受けして私が時間をつないでおこう。さあ、今日も忙しくなった。それでは早速お客様からのご注文を受けたままにます。ラカーテシルブプレワーラ、今回の出張レストランのためにスペシャルメニューをご用意いたしました。かわいいダンドね。ボンジュール、皆様ようこそいらっしゃいました。あら、かわいいプチムッシュ、マドモアゼルたち、ボンジュール。元気かな、おじさん、こんなだよね。よろしくね。ボンジュール、皆さんようこそいらっしゃいました。ありがとうございます。それでは、ボンジュールお客様、こちらメニューでございます。当店のご利用は初めてでいらっしゃいますね。それでしたら、ブルゴーニュより直送の子牛を使った赤ワイン煮込みがおすすめです。新鮮な野菜と一緒に柔らかなるまで煮込んだ美味しいシチューです。デイリーシチュー、シンプルですが素晴らしい一品、お口の中でとろけますよ。さすが、目が高い。少々お待ちくださいね。ああ、こんなにたくさんのお客様がいらしていたなんて、私テンションが2倍も3倍も上がっております。普段はおとなしいんですよね。ボンジュールお客様、ご注文は、いや、私が選んで差し上げましょう。お客様のオーラを見てみますね。まあ、私オーラ見えたことありませんでした。では私のおすすめをラタトゥーユにいたしましょう。これはシェフレミーの得意料理の一つでございます。トマトガーリックソースの上に色とりどりの野菜が層に重なって盛り付けられた美しい一皿です。トレビアン。あの辛口評論家のイーゴもこれは絶品だと言いますよ。そうだ、せっかくですからビシソワーズも一緒にお召し上がりいただきましょう。じゃがいもを炒めてブイヨンを加えてコトコト煮込み、旨味が十分出たところでそれを丁寧に裏ごしし、仕上げに生クリームを合わせた非常に滑らかな舌触りの上品なスープです。それから当店自慢のパンドカンパーニュもお付けしますよ。なんだか考えただけで私よだれ。やっぱりフランス料理は最高。というわけで本日のスペシャルメニューオーダーいただきました。シェフがいない。どうしましょう、肝心のシェフがこちらに到着しておりません。私が時間間違えたからですかね。知らないかな。ということは責任問題で私は今日まで誠心誠意ヘッドウェイターとしての務めを果たしてまいりましたが、今日限りで一体名誉あるこのジャケットを脱ぎます。私ができるところまで準備を進めます。シェフが到着次第すぐに調理できるように。私は下ごしらえ。俺は食材の食器の準備を。いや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 、君たちだけで本当に大丈夫か。シェフが早く到着してくれればいいんだが。野菜取って。オッケー。あ、さっきの引退の話ちょっと忘れてくださいね。シェフを探します。海の方、あのボートが怪しいな。ボートにシェフ乗ってませんね。そうですよね。あ、大事な食材で何をやってるんだ君は。あ、危ない。あ、いや、お客様
様には下ごしらえのデモンストレーションをご覧いただいているところでございます。今ね、傷んでた野菜を分けました。熱意しました。落としただけでは収めて、あ、ほら水入りました。素晴らしいですね。ああ、あれ、中身は落ちた。野菜入りましたよね。入ってる、新鮮ですよ。あら、卵を投げるんじゃない君。殻も私に投げるだろう。まったく手が汚れない。あ、君もすごいな。これどうすんの。混ぜるんじゃないのか。ほら、初めての共同作業ですじゃないんだよ、まったく。あ、以上でデモンストレーションは全て終了と思いきや、次は高級スパイスジャンピングタイムに突入しました。このようにスパイスを刺激することによってよりスパイシーになるというわけです。手拍子もできちゃう。はい、ありがとうございます。うちの三田大君すごいでしょ。おお、すごい。最後の大技いきますよ。おまじないも一緒にスパイシー。ローズマリー取って。あ、ローズマリーだ、仕事に。エントリーター取ってください。私が分かるわけない。なんで分かんないのよ。どうした、ローズマリーを渡しなさい。ローズマリーに対する執着がすごいな、君は。違う。じゃあその左手のを渡しなさい、私に。はい、ローズマリー。ハートには申し訳ございません。ローズマリーも無事に入りました。私はカモミールでも包みたい。なんで。皆さん、今日は僕のお店に来てくれてどうもありがとう。どうしよう、大変なことになってる。なんから煙、君たちはもう二度と調理台に立たせん。もうモンズユー、これは一体何の騒ぎですか。シェフ、シェフ、それにシェフレミ、お待ちしておりました。この見習い2名が下準備を先に始めておくと言い出しまして、ご覧のありさまです。手伝おうとしてくれたことはわかるが、どうしてこんなことになったんだ。シェフレミの憧れのシェフグストは、誰にでも料理はできると言っていた。だが他にも料理には大切なことがある。キッチンのスタッフは自分の役割に責任を持ち、そしてチームワークで働くんだ。そうだ、スーシェフ、もう一度全員で調理をするのはどうです。皆さんも手伝ってくださいますか。みんなで作った料理はきっと格別に美味しくなるはずだわ。おお、素晴らしい考えだ。シェフレミも手伝ってくれるよね。よかった。みんな心配いらないよ、僕も手伝うから。私たちに任せなさい。あ、ところで注文は。あ、はい、子牛の赤ワイン煮込みとラタトゥーユをご注文いただいております。なるほど、よし、それでは早速調理再開といこう。あなたたちしっかりついてくるのよ。はい、さあ始めよう。さあ、お客様のお腹を空かせているぞ。スピードを上げて手際よくいこう。ウィッシュ。皆さんはダンスを取って調理を手伝ったり、2人にエールを送ってあげてくださいね。周りの人にぶつからないように気をつけて。私も一緒にやりますよ、頑張りましょう。さあ、まずは料理の要、下ごしらえから野菜を均等にカットしていくぞ。野菜の包丁を準備して、3、はい、ドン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 、早く、ドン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 、早く、次はスライス、スライス、スライス、シュッシュッシュッ、スライス、スライス、シュッシュッシュッ。煮込み用は大きさを揃えて、ラタトゥーユ用は薄く丁寧にスライスするんだ。柔らかくなるように叩く、リズミカルにいくぞ。3、はい、ドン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 、優しく、ドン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 、レンダー、ドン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 。そうそう、みんなその調子。ワッツワッツ。で、下、もう一度、ドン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 、レンダー。よし、肉が柔らかくなったら塩コショウだ。みんな、ミルを持って。はい、そう、
して胡椒振ってもっともっとダイナミックに完璧完璧だ。さあ今度はフランス料理に欠かせない美味しいパンを作りましょう。美味しいパンを作るには小麦や水、イースト菌ももちろん大切だけど一番は愛情を持って生地をこねることが大切なの。まずはレミーのお手本を見て。よいしょよいしょ。皆さんもパン生地をこねる練習をしてみましょう。さあ両手を上に上げてください。いきますよ。まずは大きく8の字を描くように。そうです、今度は大きく円を描きましょう。反対も生地を集めて伸ばす、集めて伸ばす、腕を使ってぐるぐると生地をまとめましょう。反対も集めて伸ばす、集めて伸ばす、しっかりと腕を掴んでこねていきますよ。いいですね。今度は下から上に円を描いて生地を広げて上にプッシュプッシュプッシュ繰り返しますよ。8の字に。そうです、皆さんとても上手ですね。その調子ですよ。集めて伸ばす、集めて伸ばす、生地は優しく扱ってね。優しく優しく。最後は上にプッシュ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 。さあ生地がそろそろできてきた頃だわ。皆さんどうもありがとうございました。皆さんの愛情がたっぷりと入った生地が完成したわ。焼き上がりが楽しみね。よし、最後は準備した材料を美味しく調理していくぞ。火加減に注意しながら手際よく、ダンピンも同時に仕上げる。まずは鍋から、みんなお玉を持って、さあ、はい、回して、そう、早く、いい香り、どうしよう、シェフレミの真似をして、次はフライパン、出して、引いて、早く、大きく回そう、この調子、さあ、みんな手を休めるんだよ。一段と素晴らしい料理の数々が出来上がりましたな。いかにも。そうだね、君たちは今みんなで料理をしたことで改めて大切なことに気がついたはずだ。一人前のシェフになるために大事なこと、それは単に料理の腕を磨けばいいということではないんだよ。その通り。いい？シェフ同士がお互いに協力すること、尊重し合うことが調理をする上で一番重要なこと。仲間にも食材にも愛情を持って調理をすれば、それは必ずお料理に現れるものよ。そうだシェフレミ、彼らを見習いではなく我がラタトゥーユ出張レストランのシェフとして認めようと思うんだが、どうだろう。あ、そうと決まればこれはラタトゥーユのシェフの証よ。これからはこれをかぶって腕を張ってこの出張レストランで腕を振るってちょうだい。皆さんのお手伝いのおかげです。ありがとうございました。ここはモンジュ小さなレストラン、心ときめく優しい味、おいしいメニューで今日もおてらそう。スープにパンメインの
フレミーから一緒に調理を手伝ってくれたここにいる皆さん全員にサプライズがあるんです。また絶品のフランス料理が食べたくなったらいつでもシェフレミーの出張レストランをご利用ください。僕たちが腕によりをかけて一生懸命おもてなしいたします。さあ次の料理の準備だ。シェフレミースペシャルメニューは考えてあるかい？またおもてなしできるのを楽しみにしていますね。ご来店ありがとうございました。またお会いしましょう。メルシー。音楽、鼻で楽しむ色彩、それは日常にあふれてる。誰でも名シェフになれる。